わしやがなマフィア梶田です。わしやがな中村雄一です。中野岡です。わしやがな大塚明夫です。はい、よろしくお願いします。すごい。さあ梶田君、はい、とんでもない人を呼んどいて。いやー、強越至極とはこのことでございますわ。強越至極マジで隣に座っていらっしゃる。会ったことないんでしょ。当たり前っすよ。だ、俺だってチンチンに毛が生えてない頃から声聞いてるんですよ。俺だってだよ。中村さんもそうか。俺もそうだよ。そうですよね。もうびっくりっすよ。なんで来てくださったんですか、大塚さん。わしゃがな TV に。面白そうだか。シンプルな理由ですごいフランクに出てくださる。この番組ってどういう番組かご存知です。なんかいろいろとゲームやってみせたり、はい、その時のね、はい、時事をこうやったりとか、はい、そういうこう中村雄一ファンが、ね、うん、もう、うん、正座してみるやつ。全然合うな。もう全然もっと気楽に見てますよ。そうっすね。まあ確かに正座はしてるかもしれない、うん、でもこの番組はその YouTube のデータによると、うんうん、男性の視聴者が7割から8割だ、うん、そうなんですよ。女性ほんと少ないんで気楽に言ってください。なるほど。女子の目気にしなくていいんで。ほぼほぼ男ですんで。そうやってうちを家事にしようとしてる。なんでそう貶めようみたいなないですよ。うちはそう簡単には思いません。だからもう気楽に楽しんでいきたいんですけども、今回はですね、ゲストさんいらっしゃった時にできる限りお願いしてるんですけど、私物紹介ということで、何かゲストさんの持ち物を見せてもらいたいなっていうのがあって、明夫さんにもお願いしたんですけど。定番ですね。今日ね、持ってきたんですけど、どれでいきますか。まあ順番にいきましょうかね。どちらか。全部もちろん全部紹介していただきますよ。もちろん全部紹介。嫌だったんですか。私を信用するんですか。つもりだったんですか。時間的にほら。あ、もう全然いけますよ。いけますよ。たっぷり使ってください。はい、まずこれを、はい、ブラックジャックの袋ですが。びっくりした。なんかパケ出てきたから。びっくりした。お前違う。な、証拠品とかじゃないから。違うから。押収品。押収品じゃないから。塩入れて持ってくる。いやいや、だからね。シャレにならない。そういうチャンネルはやめてほしい。これはね、僕のじいさんの形見の時計なんですよ。おじい様の代からってことですか。そうそう。これなん字が小さくて見えないんですが、なんかここにアルファベットが書いてますね。なんか書いてますね。ブランドですよね。これは親父の形見の時計ですね。代々時計を。なんかそうなりましたね。そうなっちゃったんですね。代々金時計なんですね。いかつ。確かに。これはね、これはね、うん、あの国産じゃないかな。これ見える人字小さい。読みます。なおさん見えるけど読めないっていうね。うん、23って入ってますね。何か記念品ですよね。え、そうなの。何も知らないままもらったんだよ。記念品の時計ですか。で、あの、うん、こっちは手巻きだったかな。ああ、手巻き式。手巻きでこう、クラシックですよね。でもこれ金って書いてますよ。ちゃんと14金って書いてある。14金。一番いいのは24金だっけ。24が純度が金だよ、ね、一番高いですね。18金よりも低いってことが、まあ、なんで下げていくんですか。いいじゃないですか、金で。秋葉さん。ちょっと見せていただいていいですか。もちろん触らせていただきます。動かないんですよ、今。分解掃除に出さないとね。これもそうなんですけど。電池ですもんね。これはね、自動巻きなの。あ、こっちは自動巻きだけどね、分解掃除に出さないと、うん、なんかまともに動いてくれない。オーバーホール必要ですね。そうそう。誰か伊勢丹あたりに持ってきゃいいのかなとも思うんだけど。ああ、やってくれますよ、時計屋さんで。伊勢丹に出しても、うん、伊勢丹からきっとその時計職人のところに行くんだろうなと思うと、なんかこう直接職人さんに会ってみたいなのがあって、うん、それでためらいながら何年も過ぎてるんだけど。いい時計屋さんがあれば。めちゃめちゃ洒落てますね。そのベルトのところいいよ、ね、木っぽいところがね。そう、わかります。これ木なのかな。木製なんですよ。木製ちゃんと、うん、で長年のその触ってきたことによりものすごくいいツヤが出てるのと、うん、これこんなに綺麗に取っておくのすごいですね。あ、すごいな。ちゃんと後ろの字まで見えてるじゃん。そうなんですよ。磨いてくればよかった。いや、でもこのやれ感いいっすよ、すごく。おじい様の代からってことは何年経ってるんですか、この時計。どれ経ってるの。じいちゃんは明治何十何年だっけ。はあ。それこそすごいな。じいちゃんがいっぱい兄弟がいて、はい、でうちのじいちゃん確か末っ子なのかな。それで養子に出されて、
大塚っていううちに、それで僕は大塚になんですけど、そうなんですね。へー、本当は渡辺って言ってたらしいんですけど、ね、本当は渡辺なんですか、鍋とか言われてたんですよね、今頃ね。言わないですよ。あ、今日さんに、おい、鍋っていうやつは、そんなにいないです。いるかもしれないですけど、そんなにいないです。怖えな。そうそう、そのじいちゃんの一番上の兄貴がいて、うん、その人がね、すぐ上の兄貴も偉い長宗家なんですけど、うん、一番上の兄貴が、日本橋の欄干にキリンが止まってるの知ってる？ほうほう、はいはいはい、ありました、ドラマで見たことあります、うん、あのキリンを作った人なんです。あ、そう、建築とかなんですか、デザイナーなのかな。いや、あの粘土でこう彫塑っていうの、刻む彫刻じゃなくて、はいはいはい、でそれの人でさ、エピソードトークが強すぎる。歴史がちょっとありすぎてそうですね。でもじいちゃんじゃなくて、じいちゃんの兄貴ね、兄貴が、うん、はい、うちのじいちゃんはあんまり鳴かず飛ばずだったんだけどね。何とも言えない。そうですか。うるさいから。そんなことないんですよって強要した今。してないです。何に怯えてるんですか。冒頭から何かに怯えてる。時代がね。そう、時代に怯えてる。時代がね。わかりますよ。わかりますよ。なんか昔は大丈夫だったろうなみたいなね。そうそうそう。まして昔からさ、その知らねえよってバーンってやっちゃう方だったから、あの生とかに絶対に。出ちゃダメ。なんかやっちゃうかもしれない。なるべく黙っててくださいね。言われて。お疲れさん、悪くないです。時代が悪い。時代が悪い。息苦しいこの時代が。おじいちゃんの時計、親父なんですけど、お父様。これはね、スイスのやつみたいで。そうですね。昔ね、もっとすごいこのバンドがどうなってんのっていうぐらい金属でピカピカ光ってんだけど、くにゃくにゃと曲がる。すんごい細かい鎖でできてて。はいはいはい、で親父がある時ほつれてきちゃったから直しに出すって言って、変えたんですか。そうそう、だからもう作ってませんって言われて、へえ、うん、美しい、ね、これも凝ってますけどね、うん、これスイス製ですね、うん、これ多分うち有識者結構いっぱいいるんで、どちらの時計もコメント欄にこれどこどこのあれだって、ああ、確かにコメント欄で多分いっぱい書き込まれると思うんですよ、出ると思います、もしかしたら相当なレアものかもしれないです、ね、裏見える、あれ裏は入ってない、何も裏は刻印入ってないんですよ。これ調べたこととかってあります、大塚さん、うん、この時計についてナルダンっていう、ナルダン、ユリス・ナルダンって言ったかな、うん、ユリス・ナルダン、シャレた名前ですね。今はもうね、うん、こ同じ形はラインナップされてない、ね、時計はすぐ入れ替わっちゃうんで、うん、物持ちが大変いい一族なんですね、まあ、傷だらけだけどね。いや、これは実用で使ってたからね、うん、そうそうそう、うん、親父スタジオに行くとこれしててね、うわ、すげえもん触ってんの俺。すげえもん触ってるあやかれねえかな。で亡くなった後、はい、譲り受けた、うん、僕がしてたら野沢雅子さんも、あーちかちゃんっつって、あもうみんなわかるんですね、時計で。そうそうそう、やーべー、いやーでもいいっすね、親子とか3代とかにわたって受け継がれるものってあります、中村さんち、そういうものって。全くないです、ないっす、ね、何も受け継いでないんです、すいません。親父が登山するときに持ってたスキットルとか、あの遭難した後、そう、親父遭難しちゃったんですよ、山で。で、回収されて、それは俺が大事に持ってるんですけれども、なかなかおじい様の代からっていうのは。ないよね。じいちゃんは97で死にましたけどね。めちゃめちゃ長生きしてました。96までタバコ吸ってたよ。いますよね、そういうタイプの。なんで長生きする人。体悪くないっすね。そう思うと。諸説あります。諸説ですね。もう人によるとしか。そうなんですよ。吸わないでいるストレスと、健康的なその肺が悪くなるっていうのと、どっちが、とか、そういうところなんですね。諸説あるんですよね。そして、まだもう一つ。最後の一品がここにあるんですが。皆さん、こういう風。これ何ですか？これは僕はメガネのケースなんですけど。中村勘三郎。中村勘三郎って書いてですね。これがね。これ何ですか？ちょっとなんでこれ？木綿の、こういう。ふんどしじゃないですか？これ、股間に。当ててみるやつ。そう、やるやつですか？マジモンのふんどしですよ。これ僕が使ってたやつなんですけど。え、待ってください、あの履いてた下着持ってきた人初めてですよ。そうか、履いてた下着か。そうか、マジセクシーすぎるでしょ、大塚さん。こう色ついてますけど、ちゃんと洗濯してあります、はい、じゃあ、あんまり寄らないであげて。あんま
確認してない。マジで染み方。何の染みか分かんないでしょ。めちゃめちゃヘビーユースしてたんですかこれ。そうですね。すごいな。いくつぐらいの時に。これはね、大学1年ですね。大学1年ですか。18から19になる年、サザンオールスターズがデビューした年ですね。そうなんです、はい、大塚さんの時代って10代の子まだふんどし履いてたんですか。おい、みんなふんどしでしたよ。嘘だよ。声がね強いからね、どっちかよく分かんない。嘘つきし言われても信じちゃうんですよ。分かる。そっかと思っちゃうのよ。これね、うん、何がいいかって申しますとね、うん、二重になってるんですよ。で普通これ1枚なんですけど、うん、こうケースの方からこう回して前へやると、うん、で上から帯を締めたりすると、うん、ちょうどあのお腹がね、あの冷えない、はいはい、ああなるほど、そういうシステムになってんだ。そういうことなんだ。でこれは二重になってますから、うん、木綿が4枚になるわけです、うん、そう大変冷えないんですね、うんうんうん、それで、これ何が二重が良かったかというと、うん、その学生時代にあの空手部のね合宿がありまして、1年生で下着はふんどし着用っていうなんか決まってるんですよ、ルール。それで急遽これをあのその辺にね、その後ふんどしブームって起きて、起きてるんですか。そういうありましたね、一時期。洒落た洒落たふんどしが売ってたんだけど、その当時はふんどしなんか誰も売ってないから売ってないんですよ、うん、はは、作ってくれって言って作ってくれたんですよ。そっか、オーダーメイドのふんどし。そう、それで、一関、岩手県の一番南側の、うん、一関五石海岸っていう海岸があって、うん、砂じゃないの、こんくらいの石がねバーンとあって、そこで合宿をしたんですけど、うんうん、まあね、体育館、真夏に体育館全部締め切って、千本つくなんつって、えいえいなんつって、もう朦朧としてくるんだけど。なんで締め切るんですかね。なんですかね。ど根性の時代だったんです。まあ、根性論だよね。精神が体を強くする時代だったんです。だから、そういうとこ、フォームとかももう、ぐずぐずに崩れてくるから、うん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 、空手うまくならないんだけど。ぶっちゃけますね、根性のトレーニング。ただ、やっぱりその根性のトレーニングを切り抜けると、うんうんうん、そこには戦う心が生まれるんだよね。そういうことなんだなって思いましたけど、ふんどしがまさかドレスコードだったとは。そうなの。その後個人的にハマったってことですか、感触に。ふんどしのしばらくしてました、ね、しばらくしてました。それでその合宿でその休憩時間に、うん、海行こうっつって、うん、押すっつってみんなで行くわけですよ、うん、それで1年っつって押すっ、相撲取れ、お前ら誰が一番強いんだっつって空手部なのに。そうそう。でその五石海岸っていうその石のところで、はい、だ危ない。それで相撲をみんな取らされて、うん、であそこに女性が2人海水浴をしていると、おついてはお前行ってあの女性をこちらに招いてこい。招いてこい。なんかちょっとダンパな感じになった。招いてこい。おかしいな。おかしいな。さっきまで超硬派だったわけ。だね、あのまあ硬派みたいに格好つけてるけど、うん、みんなそれはね、若い男の子は若い女の子は好きだから。姉ちゃん好きだよ、そりゃ。それで行きますよね、うん。それで頭も坊主頭じゃないですか。うん、ふんどしじゃん。ふんどしですよ。それでね、声かけたってそんなの来るわけない。ダメでしょ。めちゃめちゃクールに見えませんか。まだね、流行ってなかったから、ふんどしが数年後だから。そうか。今だったら面白い人たちだわって思って来るかもしれないけど。え、逃げちゃいました女の子。逃げないけど、うん、あのまあついてはいいかな。嫌ですって言われて。嫌です。きついな。それで先輩のところでビンタされるかなとか思いながら行って、あのダメでしたっつ、そうかっつって。それで済んだんだよ。あ、じゃあ行くことが大事だ。そうそうそう、根性なんですか。それもなんか度胸をつけるための度胸かもしれない。でも、まあね、皆さん先輩の方々はそのそうやってね言ってましたけど、本当に連れてきたら自分たちがきっとドギマギしてたんだろうなと思うんですけどね。照れちゃってね。多分一度も聞かれたことないと思うんですけど、ふんどし触ってもいいですか。いいですよ。ふんどし触ってもいいですか。でこれで海に入るじゃないですか、はい、で一枚のやつだと透けてね、ああ。ホークが見えちゃうんですよ。ホークがね、まあお宝ですからね。まさかのここに来てね、出演作ネタが来ると思いませんでしたね。大塩さんのホークレベル3ぐらいの。僕はもうデリンジャーとしてそんなデリンジャーと言われてました。そんな謙遜することないですよ。
でこれは二重になってるからホームが透けない、透けない、おふくろありがとうって思う。これ大塚さんの血と汗が染みてるってことですよね。すごい年季が入ってる。まあそうですね、かれこれ40年以上前ですから、うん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 、すごい、とってあのすごいな。さすがに嗅いだら怒ります。秋葉さん、この嫌なことは嫌って言われて別に構わないけど。構わないですか、うん、あの後悔するのは俺のせいじゃない。ちょっと失礼して。何やってんの。すげえいい匂いするんですけど、ね、最後に洗ってるから。おう、ほら、ふーちゃん。さあ、こんなのもう二度とかけないぞ、お前。秋葉さんの宝具を守ってたやつ。こいつかけないぞ、お前。これ、これ。水飲めよ、僕。水飲んでください。もう全国のファンにぶち切れられるぞ、これ。これ、酒ならいいのにね。酒ならいいですけど、お昼なんでね、すいませんね。俺、中野さんも、ほら、買い得か。なんでだよ。買い得。俺、二度とない、二度とない。あ、おっ、それでファンが離れるかもわかんない。いや、僕はでも秋葉さん確かに大好きだから。やっぱ、あやかれる、あやかれる。歴史が。歴史が入ってる。ずっと閉まってあったからね、選択肢あるとはいえ。芳醇なワインのような香りです。というね、本当よ、真夜中の番組みたいなノリになって。すいません。いいんですよ。申し訳ない。ありがとうございます。うん、いや、でも本当に貴重なもの、うん、見せていただいて。いやー、素晴らしいですか。これの話はね、以前、うん、あの、山ちゃんとファミリー劇場でやっぱ酒飲んで対談みたいな番組がありまして。山寺さん、嗅いでました？嗅いでなかった。これはうちが初めてですね。山ちゃん、ちょっとこう離れてた。聞いてる、聞いてる。距離取ってる。そうなんです。いや、エピソードがでもどれも強すぎますね。やっぱ人に歴史ありですね。でも、貴重な。面白いね、ラインナップで見せていただいたんですけど、ですね、じゃあここでですね、はい、我々もちょっと見てほしいものがちょっと大塚さんに見ていただきたいものが、なんだろうな、なんだろうな、まずちょっと俺から軽く行かせていただいていいですか、はい、こちらを覚えていらっしゃいますか、はい、当然ですよね、これはベノムスネーク、そうなんですよ、バイオニックアーム、ゲームの特典についてきたバイオニックアームなんですけれども、はい、ずっとうち飾ってあってて、でこれ指の可動がめちゃめちゃよくできてるんですよね、どんなポーズでも取れちゃうっていう。で、うちではね、これに、アクセサリーとかをぶら下げて。指輪とかネックレスとか。そうです、そうです。で、それでオブジェにしてたんですけれども。なるほど。ぜひね、これにサインをいただければと。ほら、お前。よろしく。なんだ？ほら、お前。持ってきてしまいました。Where's Ben? あ、ちょっと待ってくださいね。あれ？はい。はい。ちょっと。もうどうしました？サイン。サイン。サイン。あの、なかなかこれまた懐かしい。あらら、0083スターダストメモリーですね。GP02。02ですね。ちょっと待って、待っていいですか。お前、次々対抗してくんだよ。やめよ。俺のめちゃめちゃ好きな。エイハブ。これ、俺、本当にガキの頃に多分、ほぼほぼファーストくらいの秋尾さんだと思うんですよね、うん、この白芸伝説。ファーストコンタクト。そうなんですよ。映画の成長めちゃめちゃかっこよくて。で、このブルーレイボックスがアホほどプレミアついてました。へぇ、うん、そうなんだ。で、サインをもしいただけると。あーちゃくん、お安いよ。あーちゃくん、この人たちは。広角。広角移動体ね。はい、俺も大好きです。これもブルーレイじゃん。ブルーレイですね、はい、これはでもなんかちょっと総集編的にまとめられてるんで、うん、ちゃんと通常のもうボックスで全部ありますけど、これを今日は持ってきたので持ってきました。素晴らしいサンデー。もう追っかけはない、追っかけない、あるんです。あとはですね、まだこれはサインではなく、あのプレゼントなんですけれども、ぜひ秋夫さんに受け取っていただきたくて、はい、あのいいんですか。昔からのイメージで秋夫さんのメガネとかサングラスがすごく似合う男っていうイメージがあったんですよ、うん、で俺これ自分でプロデュースしたサングラス昔出てるんですけれども、もしよければちょっとかけてほしいなと。ちょっとかけてみていいですか。似合うかどうか。ここであの帰るときは、うん、撤収。返せって言われますね。いや、もちろん差し上げますんで。はい、これこだわってかなり作りまして、ね。すごいこだわりが感じられる、この失礼、これに入ってるでしょ。そうなんです。その、ヤギ側のケースに入ってます。ヤギ。黒いヤギ。もう、車とかバイクとかも乗られますもんね。乗りますね。その、車とかバイクに乗る人向けに、すごいこだわってデザインしたんで、
それ紐でくるくる巻いてるだけなんです。挟んでるのか、巻いて、うん、どこが端っこだろう。適当に引っ張るとスッと持てると思います。スッて取れないじゃん。これか。この辺はゆるっと、はいはい、なるほど。この江戸時代の財布のような。そうですそうです。あえてねクラシックにこう無造作にくるんで、うん、胸ポケットに入れられるように。このごぼう製がマフィア梶田の紋章なんですか。そうですね。俺このバフォメットのモチーフが昔から好きで、よくファッションに取り入れてるんですけれども、なるほど。これはなんか似合いそうだな、俺。これしかもあの似合いそうだな。赤ひびの入った特殊メッキの特殊モデルですね。へえ。あ、これを加工するわけだね。そうなんですよ。字から割れて赤字が見えるように。ちなみにシリアルナンバー入りです。へえ。数字何番でしょうね、秋尾さん。これいい番号かな。どうでしょうね。おお、似合う。嬉しい。嬉しい。めちゃめちゃ似合う。おソロだ、やったはあ、やべえな。サングラス人生最良の時だ俺。そうね。これをいただいていいの？もちろんです、もう今売ってないんで、ちょっとぜひ受け取っていただければと。これレンズ変えてもいい？もちろんです、はい、度とか入れられますので。そうそう、度付きのやつに、これはね、かっこいいな。はい、ありがとうございます。軽いんですよ、しかもベータチタンっていうのを使ってて、軽いよね、めちゃめちゃ軽いんで。プラチックより軽い、うん、いや昔秋尾さんかけてるメガネとかサングラスとか俺興味あって調べて、うん、どこのメーカーのかなと思ってたら調べたりしてたんですけど、その時は分かんなかったんですよね、うんうん。自分でも分かんないやつ。そうなんですか。俺がこだわらずにかけてたんですか。何かけてたんですか。あのかけてみてさ、うん、これはなんか似合うなと思ったら、うん、これくださいなみたいな感じだったので、うん、ありがとうございます。もしよければ気が向いた時にかけてください。はい、これをじゃあレンズを変えて、うん、車に積んどくから、うん、変更レンズにしてありますけれども、うん、全然あの度付きにした方がかけやすいと思いますね。そうなんだよ、僕大型の免許があるんで、うん、あ、そうなんですよ、ね、書き換えるときに新視力っていうテストやるのね。新視力、あの3本棒があってて、うん、この棒がずーって動いて、ああ、ありますね、距離感を見るやつ。恋ダンスみたいですね。それ、うん、これ1本あってさ、で、あの真ん中が、うん、そのちょうど目の高さでこう向こう行ったりこっち行ったりして、うん、3本並んだと思ったら押してください、うん、ボタン押してくださいって言われて、何回やってもダメで、ずれちゃう。そうそう、だこっちだけ悪いんですよ、左目だけ。距離感がね、そうそう、つかみにくいね。そうそうそう、バイク渋いの乗られてますよね。あれ渋いよね。渋いっす。俺も古いハーレー大好きで。車も渋いから、ね、車も古いよね。車はジャガーですね。今ジャガーなんですね、うん、何年のジャガーですか。2001年宇宙の旅。2001年モデル。2001年モデル、ね、20年超えてますからね。バイクも99年だね。いいっすね。ぜひ私物紹介で持ってきてほしかったんですよ。どうやってここにジャガー入ってこれるわけないよ。バイクはね、あれ買った値段かそれ以上ぐらいでまだ売れんじゃないかな。うん、そうですよ、ね。まあ、どんどん上がってますからね。なんかそうらしくて、いくらぐらいするのって言ったら、いや買った値段で売れるんじゃないですかって。ショップのやつが言ってました。もし手放すってことになったらぜひご一報いただけると。あその査定額よりもさらに高く買うんだ。ずんばらをもう上乗せしますね。あ、なるほど。それは楽しみ。そろそろね、うん、ちょっと重いかな俺にはって思ってきたんで、うん、ああそうですか、うん、やっぱりバイクもそうですね。ハーレーって特別重いですからね、うんうん、あれ面白いことにハーレーってさ、うん、あの遅い、じゃあ、うん、あのエンジン馬力上げないじゃないか、うん、あのフェンダーとかみんな鉄で、はいはい、普通バイクってもっと軽くする方向にいるじゃない。軽量化していかないとね、うん、でもこれじゃあ重くて遅いって言うの、じゃあエンジン大きくすればいいじゃんっていうのがアメリカの考え方です。そうだ、アメリカはそうですね。あのアメリカは全部それです、ね、V8 強だよね。その精神が大好きです。あれは V2 いいんだけど、うん、マフラーもバカ太いのとかに。でもね、それが重くなってきちゃった。夜年並みってのあるね。大塚さんの好きなカスタムの方向性とかってあるんですか。ラットは嫌だけど、ほうほうほう、でもそのちょっとやれてるくらいはちょうどいい。ラットカスタムっていうのがめちゃめちゃ汚くするやつなんですよ、うんうんうん、そうそう、ネズミみたいな感じで汚くするんですけれども、はい、そこまでいかなくても乗ってる感のある汚しというか、うん、やれ感っていうのはやっぱハーレーには似合うんですよね。そうだね、うん、やっぱりね、使っ
ってるなって、うん、道具は使ってなんぼだと思うからさ、うんうん、なんかのイベントに大塚さんがバイクでその出現したっていうのを見て、うん、徳島のね、そうそうそう、すごいなって、待ち合わせですか、そうそう、あ、これも見たな、行ったのかな、あれ行ったんですか、バイクで行った、バイクで2回ぐらい行ったね、あ、そうですか、でもあの辺走ると気持ちいいですよね、気持ちいい、1回だからその後休み取って、そのまんま、うん、四国の室戸からこうずっと桂浜抜けて、うん、こっちの岬まで行って、うん、あの中岡慎太郎とか龍馬とかの銅像、ね、うん、それであの道後からフェリーで、うん、あの広島の、あの、うん、厳島神社へお参りして、あ、いいな、めっちゃツーリング、うん、いいツーリングなかなかもうそういう機会もないんだけど、子供もあれ、そう、じゃあ我々たまにドライブ行くんですけど、よかったらどうですか、今度ご一緒に、あ、いいですね、いいですか、本当に誘っちゃいますよ、我々丸一日ですよ、スケジュールがちゃんと開けられれば、スケジュールが開けば、はい、本当にビッグソード走りますよ、そう、走りますよだけどさ、そんな早い車にはついていけないよ、まあまあ大丈夫です、制限速度内ですよ、もちろん、あきよさん頼みますよ制限速度が出れば大丈夫ですよ、制限速度はなんて俺もめちゃ振るなアメ車なんで大丈夫です、そんな出さないです、V8 だよね、ガレブの何ならたまに止まるんで、高速で止まった時は死ぬと思いましたでもさ、うん、あの V8 のやつって一つや二つ死んでも走るよね、いや、それはね、あのみんなやっぱ壊れる壊れるって言うんですけど、うん、壊れても走るのがアメ車なんですよ、そうだね、そうなんですよ、だからね、俺的には意外と世紀末生き残るの俺じゃねえかなと思ってるんですよ、うん、あれだね、なんだっけ、うん、V8 級の、うん、V8 をあがめよう、V8 叩えようかこうやってね、そうそう、8本 V8 アッドマックスの世界やっぱ憧れるんでね、うん、じゃあちょっと、はい、記念にサイン入れてる様を見せていただきたいなと、それの辺でじゃあ皆さんとはお別れになりますか、はい、そうですね、はい、いやいやいや、まだまだお別れはこの先もね、いろんな企画に付き合っていただきたいと思っております、まあ、他の企画には付き合っていただきますけども、はい、今回はこの辺りでじゃあサインを入れるところを見ながら表面に入れていただけると、ここ白いとかいいね、はい、エイハブがさ、はい、あの片足がないじゃないですか、うん、はいはい、義足になって、はい、それで奥からこう走ってくるところがあって、うんうん、そこにねアドリブを入れたんですよ、うん、ケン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 って、あれアドリブだったんですか、アドリブだったんです、めちゃめちゃ覚えてますよあのシーンそうなんですよ、めちゃめちゃ怖い顔のおじさんがケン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 って走ってくるから、幼心にめちゃめちゃ脳裏に焼き付いてたんですよね、出崎さんがこれはいいっつって思ってたんですよ、嬉しいな、今白芸伝説のエピが聞けるとは、こっちね、アキオさんの期待じゃないでやめてくださいこっちだってこのフルバーニアンの方に入れそうになったんですか、この冷却装置の形のリュックサックをさ、いただいたの、うん、ありますね、持ってます俺、あ、持ってる、僕じゃ持ったんだ俺、今日持ってくればよかったなあ、ありがとうございます、入れてもらった、やったー、入れて書いて、書いてください、あった、あ、じゃあ俺も入れてもらおうカジちゃんへって入れてカジちゃん誰が呼んだのあ、こいつ別の声優になるな確かにカジ君にあげたみたいになっちゃう、本当だ、ちょっと変えてもらうね、ありがとうございます字これでいいよ、はい、合ってます、ありがとうございます、やったー、よかった、こいつも入れる、後でもね、後でめっちゃサインもらう始まる前も、ちなみにサインって今日大丈夫ですか聞いたけど、軽く OK だったからちょろいぞって言ってたちょろいとは違うでしょもうやっぱなかなかこの世界で生きてると同業とかお仕事相手の方にサインもらえないんですけれども、さすがに秋夫さんは死ぬまでにもらっときたいから、ちょっとそこのポリシーに負けさせていただいて、そうそう、早くしないとね、うん、俺もあの家引っ越しちゃうからさいやいや秋夫さんどうじゃないの俺が死ぬまでに絶対欲しいって話ですよ、長生きしてくださいお願いだから長生きしますよ、ずっと声聞きたいんでね、まだ生きてんのかよって言われるくらいね、長生きしてずっと生きててくださいうん、本当です、はい、ありがとうございます、ありがとうございます、貴重なお話聞かせていただいて、はい、締め方をもうすっかり忘れてないから俺が言うんだっけ、どうしよう、何年やってるんですかチャンネル登録と X のフォローお願いします、高評価とメンバーシップもよろしくね、名もなきネズミもよろしくね、イエーイ